まずは子どもたちの心がどうなってるかなって状況はよく観察して、それに沿う言葉がけだったり関わりだったり、温かい関わりですかね。そこが一番ではないかなというふうに思っていますね。子どもたち一人一人が愛されてるっていうふうに感じられるような大人たちの温かい関わりを大事にしています。アタッチメントというのは愛着関係とも言いますけれども、子どもが安心できる心の拠り所となる大人の存在が大事なのかなというふうに思っています。